今は国道173号線を走っています。大阪の能勢というところまでやってきていまして、この先ですね、奈良県の鹿を引き取って話題になった能勢温泉がですね、この近くにあります。以前の動画で行ったことはあるんですけど、今日は S660 に乗って海が見たいなというところで、海を見にドライブしに行くと、そういうふうに思ってます。大阪は海に面しているので、海を見ようと思ったら大阪府内でも全然海見に行くことはできるんですけども、今回はですね、思いつきで京都の舞鶴まで行ってみようと思ってます。この国道173号線がですね、大阪から丹波篠山の方に抜けることができまして、丹波篠山から京都の綾部っていうところまで行くんですかね。そこから国道27号線の方を使うと、高速道路乗らなくても意外と快適な道でドライブを楽しみながら舞鶴まで行けるルートになります。今日は道の駅行くとか本当にそういうのは全くなく、ただただ海を見に行くという、そういうところでのドライブです。皿引き改装してるんだ。めっちゃ道の駅綺麗になってる。また行こう。大阪から舞鶴に抜けるのであれば、一般的には舞鶴自動車道を通るのが早くていいんでしょうけど、特に目的もなくド
ドライブそのものを楽しむのであれば国道173号線ルートがおすすめですけどね。まあめちゃくちゃ走りやすいですしね。これは舞鶴まで47キロですね。まあここまで下道でやってきてもう疲れたわっていうんだったら京都縦貫で舞鶴に向かうこともここからはできます。まだ国道173号線を北に向かって走ってます。国道173号線を走り切りまして、この先は国道27号線と合流していきます。ここから京都府舞鶴市に入ってきます。こういうところで列車が来てくれるといいんですけど、思うタイミングでなかなか来ないものです。あ、特急が来た。つってねえよな。 JR の西舞鶴駅の近くまでやってきております。舞鶴港とかが近くにあるので、もう海はちょっと行けば見えると思うんですよね。舞鶴の市街地を抜けていってですね、国道27号線をまだですね走り続けている感じです。ゴロスカイタワーというところからちょっと海が見えるのかなと思うので、ゴロスカイタワーにちょっと寄り道をしてみましょうか。
公園っていうんですかね、ゴロースカイタワーの方面は右に曲がっていきますので、トンネルを抜けるとですね、すぐに右折です。よし。山を登っていきます。階段は今日は登らなかったんですけどね、舞鶴の景色が楽しめるので、来られたら有料ですけどね、登ってみるのいいと思います。
赤レンガパークの方には行かずで行ってみようと思います。舞鶴の方に来たら海事カレーはおすすめです。これまでに何度か食べたことあるんですけど、2店舗ぐらいで食べたかな。さっき言ってたゴロスカイタワーと、あともう一つがね、ちょっと場所がね口では説明できなくて、お店の名前忘れちゃったんですけど、それぞれのお店でカレーが違うんですよね。その監修してる艦隊が違うっつったらいいんですかね。で2種類のカレーを食べたことがありますが、どちらも美味しかったです。間近に見えています。桟橋が見える丘に行ってみましょう。では出発。
き上げ記念館館内にはですね、時間的に厳しかったので入らなかったんですけども、景色がめちゃくちゃ綺麗だったのと、戦争で引き上げてこられた方が、舞鶴にこう帰ってこられたわけなんですけども、その時に作った桟橋ですよね。その桟橋が再現されていました。桟橋の方にも行けるのは行けるんですけどね。今回は桟橋の上から眺めるだけにしました。燃料関係の会社がたくさん立ってそうですね。採石の工場が多いですね。今からは海がねがっつり見れたんですかって言われると、海岸沿いで見たかったんですけどもねっていうところがあるんですが、これは待ってた方がいいのかな。右方向、これを渡る。左方向。なんちゅう道通らせるんじゃん。この道は通る意味があったんかな。電車が来たら美味しいよね、この道。国道27号へ。約18キロメートルよくわからん道は通らされましたけども国道27号線の方に出てきまして、この先なんか海が見れたっていう感があまり気持ち的にはないんですけども、ドライブは楽しむことができているのでよしとしましょう。結局福井県に来ちゃいましたね。福井県の高浜町です。この辺は地図上では海沿いの道で左手に日本海が見えてます。今日はあいにくの天気なんで綺麗にね海が見えるって感じではないんですけど、いいですね。こういう海岸線にちょっと降りたいんですけどね。
駐車場があったらいいんですけど。左手に海はあるんですけど、国道27号線はこの辺りはちょっと陸側入るんで、海を見ながらのドライブができませんね。この先にウミンピア大井っていう道の駅があって、そこにちょっと寄り道をして、ちょっと小腹が空いたので、なんか買ってきて食べたいのと、ウミンピア大井確か海が見えるはずなので、ちょっと海見てですね、そしてまた大阪の方に戻るルートにしようと思います。この左手が道の駅シーサイド高浜ですね。この道の駅で確かローストビーフ丼かなんか食べて結構美味しかったんちゃうかなと思うんですけどね。昔なんか結構前にドライブで行ってるんで、また見ていただけるとありがたいです。ここからが大井町です。この交差点を左に行きまして、ウミンピア大井に少し寄り道をします。道の駅ウミンピア大井を出発して、そこからがですね、大阪の方に向かって今帰っているところです。福井県から山を越えて京都府の方に戻っていこうというところです。約
休憩してから帰ろうと思ってたんですけど、すっと買えるものが売ってなくすっと食べることができるものが売ってなかったので残念なんですけど、何も買わずに今は帰っております。山をガンガン登ってきます。いやー、この道もなかなか楽しい道ですね。いいですね。山を越えて谷間の集落に出てきています。もう中町になってるんですね。のどかな景色が続きます。道の駅名田小で名田小漬け3種買いました。他にも福井県内買えるんですけど、道の駅名田小で買うとちょっとだけ安いんですよね。せっかく名田小寄ったのでこのお漬物を買いました。これ結構美味しかったんで、お漬物好きの人にはですねおすすめですね。